iPhone の不調？ショールームの不調？どういうあれ？星の話したけんバンされたとかな。なんでやろうね。あ、お水木の不良か。あ、違う違う、お水木の不調か、そういうことか。メンテナンス作業が数日後にあるよ。あ、そうなの？関係あるっちゃろか今のは。え、今の関係あるっちゃろかね。関係あったかな。心霊なんか、でもなんか不調っぽいですね、ショールームの。私も不調なのにショールームも不調か。仕方ない、それは。暑かも、暑すぎてそうなってしまうよね。わかるわかる。最近日付書くの好きなんですよね。じゃん、みなあ、やば、裏紙けど大丈夫。じゃん、みなまつさん、貝殻タワーありがとうございます。元気出ましたありがとうございます。ハイテンション配信に切り替わったこのタワーでありがとうございます。じゃんじゃじゃーん、ありがとうございますパチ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 。ブルーベリー、あ、そうだけ、ブルーベリーのなんかあのドリンクを飲みました。そう、ありがたわです、本当にありがとうございます。パチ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 。今日はルーズリーフ、ありがとうございます。嬉しい。今日は1時間ですよ、配信は。今日セブン行ってないですよ。なんで行ったと思った？行ってそう、私セブンに。今日はね、本当にもうね、なんか貧血でね、一日なんかずっとぐうたらしてましたね。ぐうたらしとったとに貧血なったけんね、びっくりした。それでね、あ、そう、星が見えるとこに行ったんですよ。ちょっとね、森の方に行ったんですね、森の方。そしたらね、びっくりしたよ。その日ね、1時間もないかな、片道往復1時間ぐらいかなの1日の帰りだけで、すごいんですよこれ、本当にすごい、びっくりした。私もイノシシ1匹、それがもうめちゃめちゃ大きくて、あのイノブタみたいな、めっちゃ大きいイノシシに 1匹あったんですね。でその後タヌキに2匹あって、そして最後にウサギにあったやばくないですか、びっくりした。こんなおるんだって、こんな時間ってこんないっぱいあの野生の動物おるとねと思って、びっくりした。イノシシ1匹、タヌキ2匹、ウサギ1匹にあった、4匹。そう、びっくりした。星も綺麗やったし、なんか野生の動物もなんかいい感じやった。イノシシはあの車がボコボコにされるけんか急いで逃げましたけど、あのタヌキはちょっと眺めた、あんま危険そうじゃなかったけん可愛いなと思ってちょっと眺めおったけど、照れくさそうにどっか行った。可愛かった、可愛かったけどあんま見れんかったね。やっぱ野生やけんすぐどっか行きますもんね。そう、イノシシはねちょっとね車が危険ちゃんね、本当に車ボコボコにされるけん。私免許持ってますよ、本当に。嘘と思うかもしれんけど、実は持ってる。え、本当？タヌキおらん？タヌキ2匹あったさ、細長いタヌキやった。全然太ってなかったな。私ん家の近くにおるタヌキは本当に太っとった。この間じゃないけどね、前見たのはめっちゃ太っとって、お尻が大きくて、
ね、びっくりした。超野生、野生の動物たちがいっぱいおってさ、びっくりした。ね、興奮しますよね、野生の動物とか見たらね。私も興奮したよ、本当に。食べてないですよ、美味しかったですか？食べてないけど、多分美味しいやろうね、あんな太っとったら。イノシシめっちゃ太っとったもん。お尻、なんかこう、これが車とするやん。そしたら、こう行きよったら、ここにおったさ。で、私この後ろに乗っとったけんさ、あ、イノシシだって言っても目の前、私がこう横向いたらもうここにいたんですよ、イノシシが。イノシシがもうお尻向けてて、 めっちゃ大きかったです、お尻。私よりお尻でかいやんって言って。私も大概大きいんですけどもそう、あの、全然いいことじゃないんですよ。私はコンプレックスなんですよね、お尻が大きいっていうのは。なんかコンプレックスで、そう。でも私より大きかったイノシシの方が全然スタイル悪く見えるんですよね、なんか私の場合。そうで、喧嘩嫌なんですけど、でももっと嫌じゃないかな、あのイノシシは大きかったよどうか分からんけどね、イノシシどうやろうね。もしかしたらコンプレックスかもしれんよ、あのイノシシ、お尻が大きすぎて。そうそう、タヌキがおったさ。ちょっと待って。タワー来たやん、本当に来たやん。タワー投げますよってコメント本当に来たっちゃけど。すごい。石油王ってはやばいね。髪がね、さ、最近ね、最近髪がね、あ、いてて、すぐしてるんだよね。嬉しい、どうしよう、元気出ちゃった。あ、こっからボーラ、おーっと、ちょっと一枚ちょうだいね。これなんだ、なんじゃこれ。もらうか、この髪。よくわからんけど、この髪もらったありがとうございます。どちら様ですか？どちら様でしょうか？わあ、嬉しいえ、本当にすごいですね。うちの石油がお世話になりましたなんてお世話になりましたって。え、何さんなの？うちの石油王さん、ゴゴティさんのお友達ってことでいいのかな。ゴゴティさんじゃないとよね。モデルにはならないですよそんな、あの、そんな予定はないですけど、なれるならねなれんけん、そんな私レベルじゃ本当に。え、これ何さんって書けばいいとかな。そう、ゴゴティさんじゃないっぽいんですよね。しもべですか？しもべって何？ゴゴティさんのしもべ？しもべ？しもべって何？じゃあゴゴティさんのフレンドってことでいいとかな。多分相当仲良かやろ、その感じあ、やば、字汚くなってしまった。本当はもうちょっと綺麗に書けたとに。あ、しもべさんね。そうなんだ、石油王の友達は石油王。あ、しもべー
え、何のタワー、これ何のタワーですかね。何タワーって言うんですか。知ってますか。ちょっと見てみるね。これは何のタワーやろか。ライブタワー。石王じゃないと。嘘だ。ライブタワーってことにしとこう。わあ嬉しいな本当に。ウッディさんは見てないのかな。お友達の方。あ、DJ タワー。なんだそら。 DJ タワーだって。DJ。 えなんて格好。うちの石油どんな関係なの。お友達。友達大親友かな。なんて書こうかな。すごいいいな。やっぱお友達っていいですよね。私もねお友達大好きだよ。お友達のおかげで人生楽しいけん。幼なじみとかその他もろもろ。よし。え？そうばい。19バイ。おみー出来上がりー。おみおたの方はおるばい。ここに配信。じゃあ行きますよ。じゃーん。ゴゴティーさんのお友達さん、しもべさん。DJ タワーありがとうございます。これからもゴゴティーさんと仲良しでいてください。おみーおみーバイおみー。ありがとうございます。ありがとうございます。面白い本当に。しもべさんありがとうございます。そうだよ、おみってカタカナなんだよ。おみはカタカナ。ありがとうございます。あだじゃーん。ですよ。もうよかばいって言われてしまった。ありがとうございます本当に。あ、お話の続き。何の話だったかも忘れてたけど、とりあえず成人式の話か。その話してないけど今からスタートしますね。よいスタート。成人式の写真を公開したので1枚だけけど、あのツイッターに出したので見てない方はぜひ見てください。で、みんな言った通りやったやろ。ここぴったりやったろ。ここ相方とやろ。ぴったりやったさ。そう、もうさすが双子ってみんな思ったやろ。きっとみんな思ったはず。あれはびっくりやもん私だって。そう、トランクスとのツーショット。そうそうね、ほんとね楽しかったな。あの撮影は相方と一緒にさ写真撮影なんて、もう七五三以来だったんですよ。だけんかもうね、エモかったです。エモかった。そう、二人
双子のすごい話ですか？いっぱいありますよ。いっぱいあるさ、そりゃもう仲いいけんね。あるけど、なんかの最近？最近やったら、最近やったら、あ、でもなんか、あ、でもこれよく言ってると思うんだけど、あの歌ってたんです。私がなんか隣になんかゴソゴソしょって、私がこう歌い出した時に、え、待って、今俺もそれ心の中で歌いよったわみたいな、ぴったり あのサビから来たわみたいなって、絶対嘘だ、絶対嘘っていう話はあります。あ、本当かもしれんけど、相方がそう言うけん本当かもしれんけど、私は、あ、そう、そんなことあるって思いますね。けど私もそういうことあるんですよ。私があの鼻歌っていうか頭歌みたいな感じで、頭でフーフーフーってこう思い浮かんどる歌がを突然歌い出したりするんですね、遠くから。そう、そういうことは結構ありますね。あ、最近じゃない、1週間ぐらい前なんですけど、1週間ぐらい前に家族でご飯食べるときに、相方が突然、あ、そう、みーちゃん、さい、あの侍の夢見るっちゃろって突然言われたんですよ。そう、お母さんが言ったとかな、相方にね。で、なんかみーちゃん侍の夢見るっちゃろって言われて、あ、そうそう、侍の夢ばっか見るさねって言ったら、俺も見るっさねって言われて、え、俺もって言って、そう、え、そう、侍の夢見る人って意外と少ないっぽいんですよ。お父さんもお母さんも意外と見らんみたいな言って、でも相方が実は俺も侍の夢見るさねって言ってから、そう、そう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 。で、あの夢で、あの私相方がね、あ、これ本当に夢やけみんな、あのあれですよ、あの怖くないですよ、怖くないけど夢なんですね。相方が夢でちょっと殺されちゃう夢を見たんですね、私ね。そう、その話を相方にしたんですね。そう、でも侍に私、そう、ドラゴン、あの殺される夢見たさねって言ったら、え、俺もみーちゃんが侍に殺される夢見たぞけどって言われて、でもお母さんも超興奮して、ええ、ちょっとお互いどんな話みたいな言って、お母さんもそう、一人ずつちょっと話していこうよって言って、それがなんか本当に一緒かどうかわからないし、どんな感じなのかわからんけど、同じような夢だったんですよ。あの侍の刀で刺されて、なんか侍と一緒に死んじゃう夢、なんか貫通しちゃってぐさってやられる夢みたいな話を二人でして、すごい同じやんって言ってから、持ってないよねって言ってから、あんま怖いけん、いや、この話やめよう、夢やけんね、夢やけん全然大丈夫じゃけど、そう、二人とも侍に相方が殺されちゃうっていう夢を見るっていうのはありますね、あるある。さ、最近1週間ぐらい前にこれ話しよってから、すごいねって言ってから、 そこまで一緒なことありますか、まだ侍に。なんかすごいですよね、そう、お互いがね、ちょっと刺されちゃう夢違うよ、刀でやられたっちゃ、もううちら、いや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 、びっくりした、これタワーですよね、あ、タワーじゃないのかな、あ、タワーですよね、タワー来たすごい、何これ、何タワー、これ、最近さ、ようわからんな、謎タワー多いですよね、何これ、何これ、なんかわからんけど、ありがとうございます、あ、島北 FM で出た方ですねって、そうです、あのこの間出演させてもらいました、今日何日、ちょうどね1週間ぐらい前ですよ、あ、も、ま、もう4日ぐらい前、あ、ありがとうございます、サムライタワー、サムライタワーか、どうしよう、何さっき元気ないって言ったのにさ、もうなんか侍の話とかしよったらめっちゃ元気出てしまった、ありがとう侍、
髪がね最近なくてですね、これでいいや、これでいいや、ようわからんけど、うわー、いや、それがですね、パセリちゃんとはねまだ全然連絡できてないですね。したいけどさ全然手段がなくてさ、ねえ、 LINE してないとかな、どうやって LINE ってゲットできるんだろう。そうね、そうそう、多分忙しいんじゃないかな。忙しかやろ、みずきとは違ってそう、笑ってる場合じゃないですよ、本当になんて書こうかな、サムライタワー、サムライタワー、そう、サムライとか会ってみたいですよね。そうなんですよ、サムライタワー。で、今までさ人生でさ、サムライ夢に出てきたことあるよって、いやもちろん知ってますよ。ヤクザはヤクザ、インテリヤクザさんのヤクザはひらがななんですよ。そうやね、分かっとるわ私。ほら、ちゃんとひらがな、言われんでも書けた。ちょっとドヤ顔してしまう。ありがとうございます。今なんて言ったっけ、今なんて言ったっけな。あ、そうそう、侍夢に出てきたことありますか。そうですね、そうねと、何にしよっかな。え、浴衣か、あるって、やっぱあるんだ。ないないかも、ない。みんなどがん夢見よっとかめっちゃ気になる。どんな夢見てるんですか。ちょっと待ってね、アンケート取りたい。ちょっと待ってね、ね、そうね、ホワイトボードねないんですよ今手元に。そう、親戚の持ちにあるさ。やだやだ、してないよ。ファンの方の名前を呼んだだけですよ。やめてやめて。なんて書こうかな、なんて書こうかな。ん？そんな、いいですよ、サムライタワーで。サム、私って侍になれんだっけ。あれ、侍ってさ男しかなれんと、侍って男しかなれんじゃない、もしかして。え、ねえ、私侍なれんかもしれん、もしかしたら。ねえ、乗れるかな。気持ち次第よ、何でも。やばい、七夕みたいなこと書いてしまう。はい、出来上がり。
20217192019、今の暗証番号やけん、みんな覚えとってね。できました。じゃーん、インテリアクザさん、サムライタワーありがとうございます。いつかオミがサムライになってインテリアクザさんの夢に出てきますように。なれんやったら本当にそれは、まあサムライじゃなくてもいいか。サムライじゃなくて何にしようかな。じゃあその時は武士。武士ってサムライか。サムライなの武士。サムライの絵は描けんかった。サムライはねちょっと難しいけ。さあそういう夢を、お水木が夢に出てきてほしい、みんなのね。あ、いやそうね、くの一にしよう。まあ18号でもいいかな。飛びすぎた、ちょっと。インテリアクザさんありがとうございます。包丁、包丁かけるわ、多分包丁はかける気がする。ビヨーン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 、はい、包丁。あ、これ剣道の剣だ。刀とかじゃなくて、包丁とかじゃなくて。はい、出来上がり。これが刀。これ刀けど、メーンって言いそうやろ。メーン、どう、こて。メーン、なになに。タワージュって。なにそれ、そんな。来てくれてるのかな、みんなに。え、本当？うまかった？これ今適当に書いただけど、やっぱ私ってさ、絵のセンスあるじゃないかな。木刀？木刀か。木刀か。侍って感じぐらい書けますよ、見とってね。こうやろ？寺やろ？人弁に。ほら。これよこれ。人弁に寺。え、木刀じゃないと、木刀じゃないと、木刀。え、なんで 木曜日じゃないの。木曜日、え、木曜日じゃないと。ちょっと待って待って待って、木刀って何。木刀じゃないと、え、待って待って待って、木刀、人弁がなまっとる。人弁、人弁、人弁と思っとった、ずっと人弁と思っとった。人弁か、人弁か、人弁に寺です。あ、でも確かに木刀って聞いたことあるかもしれん。木刀って聞いたことあるけど、え、でもなんか木曜日の木じゃない。最悪はず。さすがにこれはちょっとみんなにも見下されても仕方ない。今日一日だけですよ、見下していいのは。一日だけならちょっと今の失敗はまあみんなに見下されても仕方ない。今日だけだぞみんな。でも木刀か、あ、違う木刀か。え、木だよね。ごめんなさい、なんかね多分読めるさ、ちょっと今日貧血っさね。今日貧血でさ、ちょっと頭回ってなくてですね。木刀ね。え、キノコの僕って読むことってありますっけ。その他なんかありましたっけ。キノコと僕って呼ぶの。ほら、そう、体調不良さ。大木、え、流木、流木、
え、大木さんじゃないのそれ、人の名前と思っとった。さっき大木さんって誰の話しよったかな大木さんって誰の話しよったかなと思っとった。ずっと大木って読むんですねそれ。あ、そうなんだ、そういうことか。いや誰の人、どなた様かと思っとった、ずっと。はあ、そういうことね。大木、大木、あ、大木さん、大木さんっていう人もおる場合でも、一人には多分。僕と。あ、ゴゴティさんおるやん。おお、エブクション、エブクション。ありがとうございます。タワーくれた。嬉しい。うわー嬉しい。いや今ね、今見つけた、今コメント見つけたけんさ、あ、来とるやんって今言ったらびっくりした。タイミング良すぎやろ。すごい、ありがとうございます。お友達がご親切に、みずき元気になあれって言いながらタワーを投げてくれました。ありがとうございます。今来たとか、そっか、ありがとうございます。もう元気になりましたよ本当に。さあ始まった瞬間は超テンション低かったんですよね、実を言うと。だって今日一日30回も笑ってなかったもん。ちょっとごめんなさい、嘘ついたかも。40回は笑ったかも。40回ぐらいでも一日100回ぐらい笑うじゃないですか多分。ちょっと小笑いとか小笑いとか入れて、小顔小笑いちっちゃい笑いとかも含めて多分100回ぐらい笑うじゃないですか。今日1日多分30回ぐらいしか笑ってなくて、半分ぐらい寝とったけん。なんか楽しかったんですけどね、今日もドラゴンボールとか見て。楽しくなかったわけじゃないけどね、いつもより笑ってなかったんですよ。けどなんか配信したらめっちゃ楽しくなってきちゃって。ゴゴティさんにさ、髪がないっすね。どうもね、私はねちゃんとしたズボンを履いてないけんね、みんなの前には出れないんですよ。ちゃんとした服を、ズボンを履いとけばよかった。なんじゃこりゃ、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 もらっちゃえ。なんかわからんけど、ちょっとこれいっぱい入っておけ、1枚もおらおう。あ、やば、ちぎっちゃった。よっかよっか。うわ、ただいま。ん？ほんとね、今日こんな玉、私なんか玉こんなくださると思ってなかったけんさ、油断しとって、油断かましてた、ぶっかましとって、ぶっこいとって、ええ待って、ぶっこいとってって絶対さ長崎弁よねこれぶっこいとってって言いますか、油断ぶっこ、ぶっこん、ぶっこんちょっと長崎弁ってさ、なんかちょっとなんかダサいな。じゃあ行きますあ、そうなんですね、一人タワー投げると続くの。そうなんだ、ありがとうございます。あ、そうなのそうなの、油断ぶっこくって言うんだ。そうなの、なんかダサいとか言っちゃった、標準語ごめんなさい。ぶっこくってなんかさ、絶対なんか長崎弁やろこんなのと思ったけど、あんま言わんけどね私は。ぶっかますとか言うよね、おばあちゃんとかおじいちゃんとかごめん、おばあちゃんとかおじいちゃんとか言ったわけじゃない、ディスったわけじゃないけどじゃあゴゴティさんに書く場合、さっきは書いた気がするっちゃけどさ、本当はお友達やもんね、さっき書いた気になってるあ、忙しかったとか、お疲れ様です、いつもいつも。こんばんは。あ、大阪の人行ってそうだな、でもかっこいいじゃないですか、おじいちゃんがよく言う。ゴゴティさん、石油王って書いていいですか、
私は暇人です。大丈夫だ。またかまちゃんより私の方が暇人やけん。私は私の方が暇人ですよ。え？何それ？あ、石油ではありませんって。そうなんだ。あ、実習生。あ、オッケーオッケー。実習って嫌ですよね。私もねしたことあるんですけど、いやでも慣れたらまあまあ楽しくなりました。私はなんか最初は実習始めた頃はもうめっちゃ憂鬱だったんだけど、慣れない作業とか業務で慣れたらまあ生きるじゃん。そう、あれ私って社員さんなのっていうぐらいな気持ちで頑張ってました。研修とか実習とか大変ですよね。私が学校の先生やったら、私人怒れるとかな。人怒ってみようかな。人怒ってみようかな。真剣にさ、人怒ったことありますか皆さん。人を真剣に怒ったことありますか。2回言ったけど、あ、遅刻は許しますよ、だって私が遅刻するもん。笑えない。そんな先生いたらもう首首。人怒ったことあるみんな。え、怒ってください。お願いし、あのさ本当に真剣にさ怒ったことありますか人を。え、怒って、え、怒ったことある。いや私だけさ、まだ人生で多分人をそんな叱るとかないんですよ。人生であるんだ。怒るって体力つく使う。相方と喧嘩して怒ることあるけど、なんか人に対して他人を叱るみたいなことはやったことない気がする。ねえねえ寸前まで誰怒りやったとね。なんかま、多分大人になったらさ、もっと怒ること叱ることもあるかもしれんけど。ね、叱るとか怒るとかさ、ね、あんまないよね人に。まあこれからあるやろうな。その時どうしようかな。大怒ろう。真剣に怒ってみようかな。怖くないやろうな私に怒られたって。うわー、ほんと配信ってすごい魔法みたいに元気になった時だ。まだ実習しょるってことよね多分。実習生ですって。だ、さ、い、ピッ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 ピヨーン、ピヨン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 。よし、もう一回暗号言うけん。そうさ、本当に寝ててるわけじゃないっちゃけどさ、なになに、しもべがなんて、あ、ブチ切れましたって。さあ怒らない人が怒るとか。そうね、確かにヘラヘラしたね、わかる。怒られたらさ、ちょっと笑っちゃう時ありますよね。説教に怒られたと。いやだ、喧嘩せんで。面白い。じゃあ行きます。じゃーん、ゴーティーさん、タワーありがとうございます。実習お疲れ様です。これからも頑張ってください。怒られたとか本当
ごい変な人が多いって。私かな、それ私のこと。ありがたわです、ありがとうございます。ゴバティさん、じゃーん、しもべさんと仲良くしてくださいね。破れてない、破れてない、これは隠そう。じゃーん、ありがとうございます。タワーありがとうございます。悪口言うと、あーい、あーあー言うたな、悪口言うたな。あ、私が変な人です。私も変な人やけん大丈夫ばい。ありがとうございます。実習頑張ってくださいね、めげずに。失敗してもめげずに頑張ってくださいね。失敗したら次頑張ればいいんですよ、きっと。わからんけど、クビになったら困るね。ちょっと間違えただけで。ん、何、あ、ほんと審議ですよ。言ったことにしましょう、なので怒ってください。なんかな、怒る、いやいや、怒れ怒れ、笑ってしまう、絶対笑ってしまうあ、元気出たって。いや、私も元気出ました、ありがとうございます。あの、しもべさんもありがとうございます、本当に。なんか2人揃って今日ヘラヘラしかできんの、私だってヘラヘラしてしまう病気やもんね、やばいですよね、やばいね。あ、でも明太子食べたら私の、それは怒りますよ、さすがに。私の明太子を食べた人だけ怒るけん、それ以外は怒らんよ、そんな。あと、あと怒りはせんけど、あのコンビニでコピーを頼んだ後に、なんかめんどくさいけんって言ってせんで帰ってきた時は怒らんけど、ちょっとぐちぐち言いますねちょっとだけね、ちょっとだけぐちぐち言うかもしれん。なんでしてくれんかったぞーって言って、でもそれ以外は怒らないですよ、それ以外は。そうそうそう、あ、ま、充電器、あ、そうね、私の学校の充電器を勝手に学校にあの持ってったりしたら怒りますよ、それも怒りますね。あと、私が配信中に近くで筋トレしたりするのも怒りますよ。あと、なんかプロテインってあのよくわからないことをずっと私に言うのもちょっとぐちぐち言うかもしれない。何プロテインって、あーやばい、お水着短期って思われそう、こんないっぱい言ったら。でも大丈夫、相方にしか怒らんけんでもそんなお友達、相方以外怒る人いませんよね。お友達とかも怒らんしさ、お友達は私怒られてばっかやもん、幼なじみとか。そう、怒られてばっかやけん怒られる方ですね、怒りませんよ。まずマイペースすぎて怒られる。いやでもこれはね、本当に2021年の目標なんですよ、本当に本当に。あのね、マイペースすぎるっけんか、それはどうにかしようと思って。何に怒られるのだけ、マイペースなんですよ。お幼なじみがそう、みーちゃんおはようって来て、何時に待ち合わせしとった後に私が準備遅くて、そう友達のそう遅くて、お友達からもう幼なじみからもう早くして早くしてって怒られますね。マイペースなんか多分そう、あ、 B 型ってマイペースなんですか。 B 型マイペースなのかもしれんけど、その多分全世界の B 型のマイペースよりもうちょっとマイペースかもしれないですね。だけお母さんはすごい怒ってますよ、く私に。昨日も怒られた、オミペースなの、めっちゃ。そう
何し怒られたぞ。あら嫌よね怒られたら。うん、ショールームもちょっと遅刻しちゃうな。そうえ、なんちゃんに怒られたことは、怒られてばっかりですよ本当に怒られてばっかりですよ。そう、今言ったあのマイペースすぎて怒られるのもなーちゃん幼馴染の子なんですけど、幼馴染の子にめっちゃ怒られますね。うん、みーちゃん遅いって、遅いって言われて、もう長年ずっともうずっと一緒だから、私が遅いっていうのをもう理解してくれてるから、10時に約束したらなーちゃん11時に来ますもんなんか10時って言ったら11時に来るし、あのそう、あの車でまあ違う場所にコンビニまで来とってみたいな感じで、あの別の場所で待ち合わせする時も私が遅れるってそのよってなんか予測してからの時刻を言ってきてくれるんですよ。助かりますねそうせっかちなのかな。そう1時間ぐらい、そうでも1時間ぐらいでもまあでも喧嘩とかはないで、怒ったんかさ、なんか幼馴染とかもう大親友やけんこそ多分もう喧嘩とかはないかな。もう怒られてあの謝罪して終了みたいな感じそうそう喧嘩なったりはせん全然そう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 、しかもなんかやっぱりお友達より結構緩くなっちゃうんですよね幼馴染やけんかな、ごめんね本当にありますよねこういうの。そう仲が良すぎてちょっとルーズになっちゃうっていう、ごめんなさい本当にごめんねいつも怒られちゃうけど、まあ、そこ含めていつもなんか時間調節してくれる気ありがたいですそう困るよね私のこのマイペース。いやでも本当に直そうと頑張ってるんですよ2011年は。おお2021年はあ違うって、オーディションに遅刻したのは電車が反対側に進んだだけで、私が、まあ、間違えたんですけど、そうよオーディションも遅刻したんですよ私。だからか知らんけど一番最後やった。長崎駅一番最後なのか遅刻した駅一番最後なのか分からんけど、まあ、オーディションも遅刻していきましたね。多分そういう人生なんだろうな。あ、そう間違えたんですよ私が。そうそう電車のせいにしてるんですけど、私のせいですね。よく分かりましたね今私のせいって。今絶対さみんな電車のせいって思ったかなってちょっと思ったけど、すごいよく分かりましたね。そう電車は悪くないんですよ、そう私が間違っただけ。多分遅刻かな。よく合格したね。ねびっくりびっくりびっくり。あそう行きたい方向と逆の方に行ったんです。 Google マップ見よったら、あれ私が行きたいとこここっちゃけどどんどん離れてくなと思って、一旦降りようと思って一旦降りてみた。そしたら多分間違っとったよくあるよねよくあるよねあるある。そうよく間違えますね。でも電車の方向はだってさ一方通行やけんさ分からんさ。あ一方通行じゃなくてあの分からんさもう言い訳させて、もう方向音痴すぎて分からないんですよ。うん、普通に分からん私には。もうどっちに進めばいいか分からん。だってさ建物も全部知らんとかやけんさ、夢サイトとかさミラココとかあればさ長崎のさどっちに進み寄るとかさ分かるけどさ、周り建物全然知らんけんさ右どっちに進んでいいか分からんねありますよね。あ1時間経ちましたって。でもねなんかちょっと元気出てきたけん、あと5分喋っていいですかそう今日はねあの元気なかったけんね1時間で絶対終わろうと思ってちょっと結構しぶしぶ始めたみたいなとこがあったんですよね。元気なかったけど
けど配信したらなんかめっちゃ元気になってしまってもうちょっとしゃべろ、あと5分しゃべるありがとうございます、ごめんなさい、ありがとうございます、教えてくれてありがとうございますっつってしまった、ごめんなさい本当に。しぶしぶじゃないな、なんだっけ、しぶしぶじゃなくて表現間違った、ごめんなさい、なんだっけそう無理やりじゃないけど、なんかちょっときついなと思いながら、そうちょっと頑張りながら配信スタートしたんですよ本当はね、本当にあのいや配信が嫌なんじゃないですよ、ただちょっと具合悪かったんですよ午前中。そうでもなんか貧血ってさ、あの治るじゃないですか一時したら、それやったみたい、そう今はノリノリ、あそうそう昔もノリノリそうそう無理やりじゃないな、なんて言っちゃろ、なんかちょっと気分が乗ってなかったんです本当に、ちょっとねごめんなさい日本語下手でなんか不快にしちゃったら申し訳ないあのいや配信が嫌なんじゃないですよ、私配信大好きやっけ前も言ったけどさ、でも元気になってよかった、本当に具合悪かったよ今日、はあ、あそういう喧嘩、何それ、なんていうこと、そうまあでもとりあえず元気になってよかった、本当にもっと早く配信したら一日もうちょっと、なんで生きていけばいいのか教えてくれっておみやしなんけんさ、しなんけん大丈夫ですよ、お互いさ元気分け合っていきましょうよ、卒業してもウィンウィンじゃないですかだってみんなから私相当元気もらっとっけんね、今日とかも本当に分かった、今日の配信で、配信始める前はカーッとこんな感じだったんです、もう目も開いてないぐらい開いてたんですけど、こんくらいでちょっとやばい、声悪いな、フラフラするな、あー今日貧血の日か、鉄分でも飲むかみたいな感じで生きてたんだけど、配信始めてみたら目もギラギラになっちゃって、口も裂けるぐらい笑っちゃうんですよ、そうそう、そう、泣いちゃったの申し訳ない、なんか悲しい思いさせてしまったよね、ごめんなさい本当に本当に、すごいでも本当に配信したら元気になれることが分かった、ありがとうございます、タワーもたくさんもらった、ありがとうございます、そうやろ、最初なんか始まった瞬間はスタートダッシュが遅くて、今日はめっちゃローテンションやったけど、テンション上がっちゃった、でも口結構大きいんですよね私、そう歯がいっぱい見えるんですよ、お口が大きいわけじゃなくて、あ違う、歯が多いんじゃなくて多分歯がたくさん見えるんですよね、そう1,2 あそう8本ぐらい見えるんですよ全部で、あじゃあ10本見えるんです本当は、そう確かね前数えたら10本ぐらいで、そうだけんかよく中学生の時に言われてた、おみずき口大きいねって、歯多いねって言われてました、いや歯は多くないんだけどねよく見えるんだよねって、そうそうそう、もう5分ぐらい経ったっけ、ランキング読みますね、じゃあ読みます、なんかさなんかまあいいや、目大きくなりたい、あと2倍ぐらいならんかな、ランキング読みます、第13位、和田ちゃんアットマークあやね大福、ありがとうございます、嬉しい、わらちゃんこんにちは、ありがとうございます、あランキング変わってしまった、わでもなんかいつも読んだことない方
果ランクインしてくれとる、めっちゃ嬉しい。どうしよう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 。第13位タカさん、ありがとうございます。声大きかった？え、声大きかった？え、嘘、そんなや、そんなやろ、そんなやろ、そんな変わらんやろ。あ、2倍って、あ、そういうこと声が2倍大きいとかと思った、ごめんなさい。目が2倍って話ですね。びっくりした、声が2倍大きいとか言われたとかと思った、びっくりしたね。ありがとうございます。第12位、ラオンさん、ありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。第11位、さっつんさん、ありがとうございます。第10位、わだちゃんさん、アットマーク、あ、呼んだか、ありがとうございます、わだちゃんさん。第9位、キランチャさん、アットマーク、ズッキーノ永遠2、ありがとうございます。第8位、ショートさん、みーちゃん FC、 7月31日会社休みました。おいえーえー、やっびっくりした、本当に本当にやば、会社休ん、あ、びっくりした、休みます。え、でも土曜日は休んだと、申し訳ない、なんかどうしよう、あ、すいません、びっくりした、ごめんなさい、なんかごめんなさい、私のためにありがとうございますやばいね、土曜日やけん見送らん、ありがとうございます。第6位、田原ぽみさん、アットマーク、成人式の掛け軸素敵ですって、ありがとうございます。あ、結構大きかったですよね、私もねもらったっちゃけどさ、なんかでかかったですよね、めっちゃめっちゃ大きくてびっくりした、ありがとうございます、ありがとうございます。第5位、みやこブルーさん、アットマーク、あと12日で笑顔、12日、あ、そういうことね、笑顔で、笑顔ですよいつも、ありがとうございます。え、7位飛ばした、あ、飛ばした飛ばしたすいません、飛ばした、ごめんなさい、よかった、ありがとうございます。第7位、よしのりさん、アットマーク、侍になるためまずはちょんまげ希望でやす花あ、私が、あ、そう、花ね復活したさ、前さここに花ついとったっちゃけど、今日はここに花がついとる、さっき見せたけどさ、これ花、そう、よしのりさんの大好きな花、ありがとうございます。ちょんまげするか先生ありがとうございます。6475、第5位、みやこブルーさん、あ、読んだ。第4位、石油王さんのしもべさんか、石油ゴゴティさんのしもべさん、怒ってください、いいよ、怒ってくださいやろ、こら、あ、ちょっと迫力なさすぎた、びっくりした、こら終了終了、怖くないやろ全然、ほん、あ、ありがとうございます、こらちょっと面白くなってきちゃった、こらっていうのめっちゃ面白くなってきたどうしよう、つぼりそう、ありがとうございます、あ、本当に、あの、ありがとうございました、あの、石油じゃないタワーありがとうございました。第3位、インテリアクザさん、ニコちゃんマーク、侍の話の時にタワー投げてるでやんすありがとうございます、侍タワーありがとうございます、本当に意味わからん侍の話やったとに、ありがとうございます、インテリアクザさん。第2位、峰町さん、下北沢で美味しそうなじゃがいも屋さん見つけました、見ましたよめっちゃ美味しそうやった、の下北沢ってとこ行ったことないけど、え、めっちゃ行きたいと思いました、てか人生で死ぬまでに行きたい、あそこいつになるか分からんけど、東京に行く予定とかそんなないんですけど、ちょっと絶対行きたい、東京やろあれ、行きたいです行きたいです、なんかじゃがちゃんみたいな感じだったよね、なんか見た感じ、ありがとうございます峰松さん、タワーも
あの1本目やったけんさ、めっちゃあの元気出ました。ありがとうございます。第1位ゴゴティーさん、あったまくん久しぶりだけどやっぱり世界一可愛いねありがとうございます。ゴゴティーさん、世界一ってわ世界一ってやばいですね。だって73億人ぐらいいるじゃないですか。73億人ぐらいだったっけ。やば、73億人中1位ですよ私、ゴゴティーさんの中じゃやばいですね。やだ、すごーすごー、やば、私も世界一か、嬉しい。世界一にいつかなりたいと思っとったなんかさ、何でもいいけんさ、世界で一番とかさ、日本で一番とかさ、あのクラスで一番とかさ、 AKB で一番とかさ、あの家族で一番とか、何でもいいけん一番取りたいですよね。そうっていう話ね、なんかさ、何でもさ一番でいいですよねやっぱりそれ2番やないかい、ゆいゆいさんの次いやでも2番で全然嬉しい。いや嬉しい、1番って嬉しい。あ、2番でもいいですよ、3番でも4番でも5番でも6番でも何番でもいいけど、やっぱ1番は嬉しいですね。銀が1だって嬉しいな、ありがとうございます、ありがとうございます。1番って嬉しい。皆さんありがとうございました。皆さんのおかげで元気になったけ、ウォーキングでも行こうかな。体動かしてないけんか、あの具合悪くなったかもしれん。よし、運動しよう。どうしよう。ありがとうございます皆さん、本当に元気出た今日。じゃあ皆さんおやすみ。ここに時計があるさ、今日はいつもねここら辺にあるんですよ。いつもここら辺にあるんですけど、今日はここにあるんですよ。もうこんな近くないけどね、本当はあそこっちゃけど。じゃあおやすみなさい。ちょっと意味わからんこと言ってしまった。おやすみなさい。はい、おやすみに。ありがとうございました。